続きまして日本共産党北区議員団団長の地元相良俊子区議会議員をご紹介いたします。こんにちは。赤羽駅をご利用の皆さん、バスをご利用の皆さん、そしてこうしてたくさん駅前にお集まりいただいた皆さん、本当にありがとうございます。今日は朝から猛烈な日差しでした。そういう日差しの中でしたけれども、今日は朝10時半から、一つは上中里の駅前から、そしてもう一台は北赤羽の駅前からスタートして、ここまで一日中北区内の共産党を応援したい、もっと共産党大きくなってほしい、こうやって頑張ってくださっている女性後援会の皆さんとご一緒に今日はこの場所に立たせていただいています。本当に暑い中でしたけれども、女性後援会の皆さんありがとうございます。今日私は、そして日本共産党の区議団曽根はじめ都議会議員も、この女性の皆さんと一緒に車に乗って区内を走り抜けました。その中で区民の皆さんから示された日本共産党に対する本当に熱い期待、頑張ってくれという声援を今日はいっぱいいただきました。その声援は若い皆さん、それから仕事で頑張ってらっしゃる皆さん、高齢者の皆さん、世代を超えてさまざまな皆さんから力強い応援をいただきました。それは先ほどからこの場所でお話しさせていただいていますように、国会では池内総理衆議院議員、そして田村智子参議院議員、志位和夫委員長を先頭にして小池晃書記局長、本当に国民の皆さんと国会の中と国会の外とつないで、全国各地でその中から大きな戦争法廃止せよの世論を作り出してきた、そういう日本共産党に皆様から大変力強いご支援をいただいているんだということを改めて感じました。そして先ほどこの場で本当に胸のすくような都議会総務委員会で質疑を行った曽根はじめ都議会議員、この間毎日ワイドショーを見ると共産党の大山幹事長とか曽根はじめ都議会議員の顔が次々と出てきていて、本当に都議会の中で政治と金の問題をきちんと解決してほしいという都民の皆さんにしっかりとお答えできるのはやっぱり共産党なんだという、そういう皆さん方の本当に熱い思いを今日は女性後援会の皆さんと車を走らせていただく中で本当に強く感じました。ありがとうございます。皆さんもご存知のように、北区という町は今年で区政誕生から70年の年を迎えます。私たちが住んでいるこの町は太平洋戦争が終結した後、二度と戦争を繰り返さない、二度と子どもたちを不幸な目に遭わせたくない、たくさんこの町には軍事施設が作られていましたけれども、戦争が終わった後、北区という町を一歩一歩進める中で、一つ一つ軍事基地を都民の手に取り戻して、たくさんの都営住宅やそれから公団住宅を作ってきました。そこには皆さん方のお一人お一人の生活の歴史があります。そういう中でこの北区という町は現在70年という歴史を刻んできました。皆さんもきっと朝の連続テレビ小説をご覧になっている方多いと思うんですね。今とと姉ちゃんです。ちょうど戦
の時代、そういう中で本当に厳しい生活を余儀なくされる庶民、懸命に真面目に働いてきても当たり前の日常が戦争によって次々と壊されていく、こういうふうなことを二度と繰り返したらならないと私たちの先輩も頑張ってきましたし、今私たちもこうやって皆さんと一緒に頑張っています。ぜひ皆さん、この北区の大事な歴史、文都と言われ続けていたこの町が戦後70年間平和の町を築いてきた、そこには皆さん方お一人お一人のそういう歴史がきちっと刻まれているわけです。そういう大事な日常の暮らしを安倍首相によって自民党公明党やその応援団の方々によって壊させるようなことは決してさせてはならない、私はそういうふうに強く思っています。だから今度の選挙ではどうぞ皆さん、この東京選挙区から山添拓さん31歳の弁護士を皆さんの代表として必ず参議院へと送ってください。そしてこの首都東京から日本共産党を田村智子参議院議員党副委員長をこの首都東京から山添拓候補とともども国会へと送っていただけますように、どうぞ皆様の力強いお力をお貸しいただけますように心からお願い申し上げます。どうも今日はありがとうございました。ただいまの司会は日本共産党北区議員団相良俊子副議団長でございました。